猫様と暮らして地味にしんどい瞬間3選その1、皿洗い。猫の習性やストレス、消化器官への負担を考えて、うちではご飯の回数は10回にしてるよ。洗うの大変な時もあるけど、愛病に合っている回数なので当分はこのままかな。ちなみに自動給水器は2日に1回くらい洗うけど、これも地味にめんどい。あとご飯温めるのもちと大変なのよね。でも猫様のために頑張ります。その2、おもちゃの買い替え。猫様っておもちゃに飽きるの結構早くない？うちは1ヶ月くらいで飽きるので、その度に何か別のおもちゃ買ってるよ。好